ちゃん出発しますよ。行ってきますよ。しっかりシートベルトするベアガオ。2日目の朝の朝食です。北海道といえばロバパン、黒糖羊羹。おはようございます。北海道を上陸して2日目の朝です。昨晩は新華町の小糸井間という道の駅で車中泊をしました。はい、雨と霧で寒いです。とても寒いです。で、今日は芭蕉市場に花咲ガニを食べに行きたいと思います。はい。で、29日の晩にフェリーに乗りますので、あと7日間残っております。旅の軍資金、今回の旅は1日1万円でやってみようと思っています。7万円です。ガソリン代と、キャンプをする予定なので、キャンプのサイト料とかも含めてやってみたいと思います。足りなければその時また追加します。はい、どこまで美味しいものを食べれるか頑張ります。小太郎です。よろしくお願いします。14歳です。高齢犬です。はいはい、頑張ります。芭蕉市場に来ています。何を食べるんですか？はい、今回は花咲ガニいただきます。
高いですか？ 2300円にしてくれました。いや、元が2300円。いや、税込みで味噌いっぱい入ってますね。美味しそうです。おはようございます。4日目の朝です。北海道のお菓子やロバパン、北海道のパン、ロバパンです。今日はこれを朝食にいただきます。何ここ？天国だ。あ、おい、君は名前なんていうのかな？リラックスしてるさんに。なんていう名前ですか？うわ、ちっちゃい。見て。おいで。触ってみて。怖いの？触ったことある？景色も最高。最高だね。
ズダンスとシーチキンのネギ、そしてタイムは隠れます。1200円ぐらいのテント、十分大人2人とワンちゃんとで寝られました。よかったです。はいよ。どこに？怖い怖い。わすごい走ると怖いね。切るとこじゃない。
5じゃダメよ。